君の声を聞くたびに目に浮かぶ九里浜千代芝の祖母の手を離れ一人で弟を連れたが泣くがいいまあまあまあそこの女王様生きるしいるような私誰しもが手を伸べた飛び込めに見せられたねあがあが15になった私ステップショーは消えて毎週気に入ってた男のグラスの手を高いしものでも必ず衰え行きその意味を知るときに深い足を震えた輝きが消えていったような追い詰めた奴は今ちょうど今輝きを誇らしげに流れる私が歌うのは友人だけで表情を欲した時全てを失うだろう JR 新宿駅東口を出たらそこは私の庭大休憩は歌舞伎町娘の私が